はい、皆さんおはようございます。今日も走ってまいります。いや、今日は冷えてますね。寒いですね。少々お待ちください。よっしゃ。よいしょ。
バーがおかしいな。
行ってみるか、今日は。
皆さんおはようございます。ありがとうございます。ほいたけさんおはようございます。ありがとうございます。どうもどうも。今日はやっと雨が止みました。雨ばっかりでした。ついに雨が止みました。黒様黒クローン。はい、クロロンクロロンプルルンプルルンさんいらっしゃいませ。ありがとうございます。やっと雨が止みましたね。これ雨止んだのって夜明けました。夜明けですね。夜が明けました。夜って降ってたんですかね。これ道が濡れてるということは。夜降ってました、やっぱり。降ってはなかったんですけど。お、なんか霧が。霧が出てたんですね。霧さんで視界が悪うございますって感じですか。
窓とかミラーが曇りやすい状態というかダブル。あー、なるほどですね。でもじゃあ、プルルンさんは濡れずに済みました？昨日は。昨日というか今日というか。大丈夫。よかったです。もうなんか毎日私、配達びっちょりです。もうなんか濡れるのほんとやだ、もう。もうほんと雨嫌になっちゃいました。ということで、このトンネルさんで終わりの合図でございました。たけさん。雨でも下ろす場所が屋根付きの店ならなダブル。そうなんですよね。それなら濡れないんですけど。ということで、たけさん、プルルンさん、お疲れ様ですよ。ありがとうございます。ご視聴いただきまして、コメントいただきましてありがとうございました。動画を見てくださってる方もありがとうございました。お疲れ様です。よかったら評価の方もお願いいたします。チャンネル登録もお願いいたします。ではでは、またね。黒崎でした。わらわら。なんか最後のまとめ上手くなった感じしません？なんか最後のまとめ、なんか板についてきた感じしません？なんか YouTuber っぽくなってきたね。だんだん上手くなってきたね。ですねダブル。こんなんばっか上手くなってくるん。これなんかスイッチを入れ替えるんですよね、なんかね。きっちりまとまってましたダブル。きっちりまとまってました。なんかいろんなサイト見すぎたんでしょうね。ということでありがとうございました。終わりませんでしたけどダブル。終わりませんでしたけどね。ちょっと自分でなんか言ってて、なんかだんだん板についてきたなと思ってちょっと笑っちゃった。じゃあすいません、ありがとうございました。お疲れ様です。はい、皆さんおはようございます。
ありがとうございます。
バーがおかしいな。
黒様黒クローン。はい、クロロンクロロンプルルンプルルンさんいらっしゃいませ。ありがとうございます。やっと雨が止みましたね。これ雨止んだのって夜明けました。夜明けですね。夜が明けました。夜って降ってたんですかね。これ道が濡れてるということは。夜降ってました、やっぱり。降ってはなかったんですけど。お、なんか霧が。霧が出てたんですね。霧さんで視界が悪うございますって感じですか。窓とかミラーが曇りやすい状態というかダブル。なるほどですね。でもじゃあ、プルルンさんは濡れずに済みました、昨日は。昨日というか今日というか。大丈夫。よかったです。もうなんか毎日私、配達びっちょりです。もうなんか濡れるのほんとやだ、もうほんと雨嫌になっちゃいました。